こんにちは。この動画は画家を目指す子犬のチャッピーと始めるデッサン講座と題して、絵画初心者の方に向けた基礎デッサン講座をお送りしていきたいと思います。チャッピーと一緒に制作のデモンストレーションを見ながら、道具の扱い方や基本的な鉛筆デッサンの進め方をポイントを挙げながらゆっくりと解説していきます。ではチャッピーくん、どうぞ。こんにちは先生、よろしくお願いします。はい、よろしく。ではまずはじめに、ここで使う道具を見ておきましょう。今回使う道具は F6 サイズのスケッチブック、鉛筆。鉛筆は三菱ユニの HB から 3B を使っています。消し具は普通のプラスチック消しゴムではなくて練り消しゴムを使います。そしてティッシュペーパー、出来上がった作品を消えないように定着する拭き差チーフ、以上となります。次にモチーフのセッティングについてですが、デッサンでは明暗が非常に重要です。室内での制作では照明がいくつもあるので、モチーフにはいろんな方向から光が当たって陰影がよくわからなくなります。ですのでモチーフをセットするときには、壁際に置いたり黒い紙や布で壁を作って、モチーフに当たる光が一方向になるように調整しましょう。そして描くときの位置ですが、右利きの方はこのように画用紙の左側にモチーフが来るように位置を取ると描きやすくなります。どうしてですか？逆に置いた場合、自分の腕が邪魔になるし、首をひねった状態になるのでモチーフが見づらいし疲れるんだよね。そうなんですね。先生、今日は何を描くんですか？今回は第1回目なので、最も基本的な形である石膏の立方体を描いてみたいと思います。立方体は円錐や球などとともに幾何形態と呼ばれています。では早速描いていきたいと思います。まずはじめに、鉛筆はこのように下の方をつまむように長く持ってみてください。この方が鉛筆をこう大きく動かしやすくなります。そしてはじめは鉛筆のこの腹を使って寝かせるようにして描いていきます。鉛筆のこのは見ての通り、これぐらい長く削ってあります。これはちょっと絵を描くとき用に特別な削り方になっていますけれども、なかなか初心者の方はこういう削り方難しくて、やったことがないという方も多いと思うので、別の動画の方で鉛筆の削り方はご説明しておりますので、下の方にリンクを貼っておきますので、そちらをご覧ください。ではこのように持ち方をしていただいて、立方体だいたい本物の大きさが15センチから20センチぐらいですので、今回はだいたい画面の真ん中あたりに原寸大か、それよりちょっと大きく入れるとちょうどバランスがいいと思いますので、それぐらいを狙っていきたいと思います。よくはじめにですね、真ん中に十字を引いて中心を決めてから書いていくという、説明の仕方もありますけれども、今回はですね、そういうことはせずにいきなり書いてみたいと思います。だいたい最初はこのように丸でも四角でも構わないので、この辺に入れようかなというふうに、イメージですね、大体のイメージを決めながら書いていきます。いきなり真ん中に線を引いてしまいますと、そこを中心にどうしても狙ってしまいすぎるので、なかなか全体の構造を 見ずに決めていってしまうことになるので、今回はしっかりと画面全体を見渡しながら大体の位置を決めていきます。これが最初に狂ってしまいますと、後から直すのが結構大変なのでね、ここでしっかり時間をかけて取っていきましょう。こっちとこっちの幅を揃えるような感じで持っていけば、だいたい中央に持ってこれますので、これぐらいの感じでいいかなと思います。大きくこう手を動かしてね、鉛筆をこのように紙に寝かせるように使っていただくと、間違ったり狂っていてもすぐにこのように消していきますので、優しく描いていきましょう。だいたいこれぐらいに入れようかなっていう目安が決まったら、今度は、少し具体的に描いていきたいと思います。一番端の線はここという形でことでだいたいいいと思うので、次は真ん中のあたり、この辺ですかね。あとは上のライン、この時もできるだけ優しく腕を大きく振るように使っていきましょう。
このように向かい合った線はなるべく平行に入れていきます。ちょっと薄くて分かりづらいですかね。このように少しはみ出すような感じで思い切って描いていってください。このぐらい取れた状態、全体像が見えた状態で一度下がって見てみるといいと思います。バランスとして画面全体の中で、上に行き過ぎてないかとか、端に寄り過ぎていないかとか、大きさが大きすぎたり小さすぎたりしないかということを確認してください。良ければこのまま進めていきたいと思います。もうちょっと下に下げようかなというときはこのような感じで直していきます。最初に描いた線をいきなり消すのではなくて、次に例えばこの線が間違っててもう少し下に描きたいなと思う場合は、次に線を新しく入れてからこの間違ったと思われる線を消してください。そうしないと最初に取った線がなくなってしまいますと、どの辺ぐらいまで下げていいのかっていうのがなかなか分かりづらくなりますので、最初に取った線はを踏み台にして次の線を引くという感じになります。今少し下げてみましたけれども、ちょっと全体的に間延びして長くなってしまいましたので、上の方をもう少し削っていきたいと思います。書いてから最初の線を消すということですね。次にですね、特に立方体というのは全部が正方形ですので、斜めから見てると平行四辺形が3つくっついているという形ですので、全ての線がこのように向かい合った線が平行になっているかというのを確かめていきたいと思います。大体大丈夫そうですけれどもね。あとは向こうの本物のモチーフとの角度を見比べるときに、少し、どれぐらいの傾きかなってよくわからないときは、鉛筆を向こうのモチーフに当てて、モチーフのこの角ですね、ここに当てて片目をつぶってみます。そしてその角度を覚えておいて、自分の絵のところにこう持ってきます。この時肘が曲がったりしないように、まっすぐしたまんま平行移動、これでだいたいそれほど大きく狂うことはないので、確認のためにはこういうこともやっていただくといいと思います。縦のラインというのは基本的には画面の へりに、画用紙のへりに平行に引けば問題ないので、これを基準にこことここの幅を合わせてみたりすると、傾いていないかという確認ができます。厳密に言いますと、上から見下ろして書いていますので、ここの面と見えていないここの向こう側の面ですね、ここの面の見え方には多少の差があります。ですので、ここの線とここの線が平行ではなくて、若干こちらの方が傾きが強いということもよく言われるんですけれども、これぐらいのサイズのモチーフの場合はそこまで厳密に考えなくてもいいと思います。逆にこういうのは遠近感をつけるためのパースという言い方をしますけれども、パースをつけすぎてしまうと極端に歪みが発生して、自然に見た時と印象が変わってしまうので、これぐらいのモチーフであれば基本的には平行線平行面で考えていただくといいかなと思います。このように何度も線を引き直していると少しずつ形取れてきますけれども、余分な線も出てきますので、このように消しながら進めていってください。消すときは練りゴムの方をギュッと押さえて、このように尖らした状態を作ってから、それで消していくと綺麗に余分な線が消えていきます。平行線になっているかどうかっていうのはわからないときは、基本的には離れてみるとわかりやすいと思います。このように近くでだけ見ていると、だんだん目が麻痺してきて分からなくなることが多いです。あとはここの長さとここの長さが一緒であれば、こことここは平行だということも考えられるので、鉛筆などを使ってこのように長さを測ってみましょう。だいたい良さそうですね。若干カメラの
レンズの都合で少し歪んで見えるかもしれませんけども、実際はほぼ揃っているので大丈夫だと思います。あとこちらとこちらですね、最初からきっちり撮ろうとするとね、どうしても手がすくんでしまったり視野が狭くなってしまうので、このようになるべく長い線、大きく多少間違っても大丈夫というふうに初心者の方は特に、怖がらずに思い切って引いていきましょう。だいたいこれぐらい取れればいいかなと思います。ここまでにね、2、3回は必ず下がってみるようにしてください。はい、では次にですね、ここから、トーンをつけていきたいと思います。トーンというのは、明暗のことですね。明るい暗いの調子をつけていきたいと思います。まず分かりやすいのは、この立方体というのは3面見えていますけれども、上の面が一番明るく、こちらの前面が中ぐらい、一番左の側面が暗くというふうに今回は設定していますので、この3面を最初は大きく塗り分けるつもりで描いていってください。トーンをつけるにあたってやっぱり明るいところの方が結構難しいので、最初は暗い方からつけていきたいと思います。まずはここの面からですね。トーンをつけるっていうのは基本的には色を塗っていくということになるんですけれども、鉛筆デッサンの場合は色を塗っていくというよりは線をたくさん重ねていって面を作っていくという意識が大事になります。こんな感じです。線をたくさん引いていって重ねて線を面にしていく。でその時の線の方向というのは必ずこの面を描いている時は面のへりに平行に引いていくっていうのが原則になります。なので今はこちらの面ですので、この線に平行に引いていきました。こんな感じですね。で線の方向はちょっと引きにくい場合がありますので、画用紙の方をこのように横にしたり逆さまにしたりして自分の描きやすい方に持っていってください。この方が右利きの人は描きやすいと思いますので、これでいきます。今回は同じように鉛筆の持ち方はこのように下をつまんで手首を使うような形で広く引いていきましょう。あまり寝かせすぎますと、今度線がぼやけてしまいますので、若干こう縦気味、少し角度をつけて引いていきたいと思います。こんな感じですね。今のように少しぐらいはみ出て塗るぐらいでちょうどいいと思います。そしてあまりこう手首を使いすぎても今度はこの丸みを持ってしまいますので、ここがちょっと練習が必要なんですけれども、手首使いつつもなるべくまっすぐを意識してやっていってください。次に横方向に対して今度は縦方向、面っていうのは要するに X 軸と Y 軸のように縦方向横方向が重なってより強くなりますので、今度は縦方向に線を重ねていきます。縦方向はこの線に平行ですね。こんな感じです。そうすると最初に取った線が少しぼやけ始めますので、消えてしまう前に強調しておきます。次に前面、こちらも同じように横方向縦方向を重ねていきます。こんな感じですね。側面よりも前面の方が結構明るいので少し力を抜いて塗ってみました。次は一番上ですね。かなり光が強く当たってほぼ真っ白に見えるんですけれども、ここにもしっかりとした面があるということで塗っていきます。ただ初心者の方が難しいようでしたら薄い鉛筆を使っていただいても構いません。ただ練習のことを練習だと考えると、自分の力で例えば今は B を使っていますけれども 2B とか B ぐらいの
少し柔らかめの鉛筆で、自分の力加減を調整する練習にもなりますので、挑戦してみてください。はい、このようにとりあえず全体3面一通り塗れました。少し一度はみ出たところを整理して形をしっかり整えます。一回塗っただけだとどうしても線の粗さが目立ちますので、一度ここでティッシュペーパーを使ってこすっていきます。こするのは基本的には暗い面だけになります。明るい面をこすってしまうとやっぱり色が鈍くなって汚く見えますので、影の部分にあたる側面だけをこすっていきます。では先ほどと同じようなことをもう一度重ねていきたいと思います。どうでしょうか。2回重ねますとだいたいトーンが一通り終わって、だいぶ面として強くなってきたと思います。上の方はやはり難しいので、ちょっと力を抜いて、こすらずにもう一度重ねていきたいと思います。この時少しですね、ちょっと気持ち立て気味で鉛筆の先っちょが、尖っているのを確認しながら力を抜いてそーっと重ねてください。上の面はこすっていないので割とタッチが荒く見えやすいので、側面とかよりも少し丁寧めに塗っていきたいと思います。こんな感じですね。そしたらここで一度おさらいしておきます。最初は、形を大まかにアバウトに取るということと、鉛筆を寝かせて大きく腕を動かす、そして何度か下がって確認しながら見るということが形を取るコツでした。そして次にトーンをつけていくときは、塗るのではなくて線をたくさん重ねていって面にしていく、その線の方向性というのは必ず面の端のへりに平行に引いていく、これを2度ほど重ねることによって一番大きな面の違い、明るさの違いを出していきます。一応ここまでを前半ということで、してみたいと思います。次はより具体的に、石膏らしくしていきたいと思います。